皆さんこんばんは。バックユーラップチームのテラスです。今日は本当は教えたくないほど大好きな場所というテーマでお話しさせていただきます。まさに今日行ってきたんですけど、京都にある鞍馬貴船です。9年前に初めて鞍馬寺にお参りに来て、ご縁ある人と一緒に来てねというメッセージを受け取りました。それからツアーをスタートしてプライベートも合わせるとちょうど今日が50回目の鞍馬でした。ここに来るとリフレッシュしてパワーチャージできます。あなたの大好きな場所はどこですか？今日もご視聴いただきありがとうございました。おやすみなさい。